住智子です。ちょっと地方からやってきたんですけれども、メルマガがすごく分かりやすいっていうのと具体的なものがあったのと、こういった感じでYouTube っていうか参加された方がとてもこう魅力的に映ったので、どんな内容かなっていうふうに思ったっていうのと、あと自分の今の仕事に本当は生かしたかったんですけれども、ちょっとですね事情があり、今度は次の仕事に生かせればなと思って今回は参加しました。内容がすごい目から鱗っていうか、やっぱり参加された方、今までもそうだったと思うんですけれども、すごく具体的で、これなら私でもやれるかなって思ったのがすごい大きな収穫っていう感じでした。そうですね、本当に具体性がすごくあるので、本当に迷っている方は迷わず参加された方がいいなと思いました。